どうも、藤岡弘です。今、街の声や、風の声を聞いてるとね、こうやって皆さんにも、この心地のいい、こういう声を聞いてほしいという、そういう思いを、動画に記録にしたいなと思って、撮ってます。これ流しなさい。流してあげなさい。制約も喜ぶでしょう。水なんかもね、ゆっくり飲んだ方がいい。ゆっくり。ゆっくり飲んで、ゆっくり。おいしくなーれ、おいしくなーれ。自分で入れた水がこうも違う。ゆっくりおいしくなーれ、おいしくなーれ。ここに風があるでしょう。木刀みたいに剣先を動かさない。上を当てない、上に当てない。傘の声も聞ける。そうだな。早く海外に行けるようになりたい。僕はこういう無機質な声、木や川やそういうものではなく、無機質なものにも声があると思ってます。サソリか。サソリがいるな。サソリがいるので、そろそろこの座席の頭部を守ってくれるクッション、そしてこれだ、この座るとこのよくわからない持つとこ、あとこれ、車独特の換気口、そして冷房や暖房使う、これにも声を聞けるんです。こんな無機質なものにも声を聞く。声を聞いてください。ゆっくりゆっくり声を聞いて、ゆっくりみんなで探検しましょう。藤岡弘でした。イニミニレカピカレイライオニメカチカロリパパランパンプッシュ。